あれ、さっきの公園、大きな木があったよね。そういえばあったね。ずいぶん前に切っちゃったんだよ。なんで？もったいない。虫や鳥がたくさんいたのに。もう古かったからね。危なかったんでしょ。あれ、そこの角、コンビニがあったよね。そうだったかしら。あったとしてもずいぶん昔のことでしょ。もう忘れちゃったわよ。昔ってついこの前のことじゃない。アーシの大切な思い出の場所がなくなっていくことをさも当然のことのように、久しぶりに会った母は話す。母は白髪が増え、ずいぶん老けた老婆と言っていい姿をしている。母はこれからもどんどん老けていくだろう。そしてアーシもかけがえのない大切なものをこれからどんどん失っていくのだろう。気がつかないうちに